たたたたたたた、危ない危ない危ない、売りた売りた。売りた、痛いよ痛いよ。はい。4月22日火曜日午前7時15分。はい、売りた、た売り。売りた、た売り。はい、お父ちゃんとこれから朝ごはん食べるね。朝ごはん食べたら歯磨いて、お洋服着替えて仕事頑張ってくるな。ね。はい。今日おじいちゃんの正月命日だ。4月20日。痛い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 。カラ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 。はい。はい。ご飯来たぞ。はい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 売りたはいはい売りたた売り売りたた売りはいかわいいなはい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 えいしえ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 しはいアップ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 はいはいオッケー。